あなたがほんの一瞬でもネガティブになることを神は許さない。あなたはたとえ最愛の人が亡くなろうとも、その葬儀の場においても常にポジティブでいなければならない。それこそがあなたに課せられた使命だから。天に召された最愛の人を悲しませないよう、そして神が与えた使命を全うするために、あなたは常にポジティブでいなければならないの。笑いなさい。大きな声で。大きな不幸が訪れた時ほど大きな声で。そんなこと本気で信じてないでしょうね。信じているならおやめなさい。今すぐに。この意味わかるでしょう。バカじゃなければ。神もたかがあなたのことなんていちいち見てるわけないし、そんなに暇ではないわ。おやすみ、あなた。